ここ長い橋です。ロングブリッジ。このように長い橋の下ではしばらく竹竿が使えなくなります。I can't use this bamboo stick under the bridge。それでそうなんです。こういうロープが張ってあるんですね。今日ぐらいの風がない日はですね、全然いいんですけれども、向かい風が強い時などはやはりこういうものがないとなかなか進まないです。さあ、橋を抜けますと、この辺りたくさん船が浮かんでますけど、先ほどお話ししたですね、周遊コースの船が大体この辺りからです。